皆さん、ごきげんよう。神川かおりんです。ヤフー知恵袋を見ていたら、下記の質問がありました。今回は、こちらの質問にお答えしたいと思います。それでは、早速行ってみましょう。質問1、動画編集ソフト探してます。デビが触れる漢字字幕の上に、振り仮名動画編集ソフトを探しています。イメージとしては、VLOLOのように音声から自動字幕生成してくれて、ルビも追加できるソフトです。2022年2月28日ということなんですが、確かにルビを振ると外国の人にも理解していただけるので、字幕に簡単にルビを振れるアプリがあったらいいなぁとは思いますね。実は、一太郎やバード、エクセルでルビを振ることは可能なんですが、残念ながらテキストでそれを行うことは使用上できないと思いますね。そこで、どうしてもやりたいということならば、テキストではなくテロップ画像として動画に貼り付けるという方法ならば可能です。若干面倒ではありますが、できるだけ簡単にできる方法を考えてみましたので、早速行ってみましょう。1、字幕作成用の文章をテキストで作成します。コツとしては、一行の文字数を決めること。1文節は2行以内にすること。3行は見にくい。文節と文節の間は2行空けること。理由は後で説明します。2、完成した文章をコピーして、振り仮名というアプリを起動します。なおこのアプリは完全無料で、iOS 版、Android 版両方あります。3、振り仮名アプリを起動した段階で、すでに振り仮名が振られています。上の段はテキストですので、修正があればこちらを直してください。下の段に、ルビが振られた文章が出ています。なお、背景、文字の色は、iPhone の設定、画面表示と明るさで、白黒反転できます。白黒以外は無理なようです。4、ここからが、ちょっと面倒ですが、1文節ごとにスクリーンショットして、切り取って保存していきます。その際のコツとしては、横幅を最大、縦幅は最小、で切り取った型が統一されて綺麗です。この時、文節と文節の間が2行空いていないと、綺麗に切り取れません。5、キャップカットや VLOLO などの動画編集アプリを起動して、4で作成した字幕画像テロップを、音声に合わせて貼り付けていきます。その際のコツとしては、キャップカットの場合は、オーディオを抽出で音声の帯を見えるようにしておくと、貼り付けがしやすいです。VLOLO の場合は、最初から音声の帯が出てますね。白地に黒の字幕にするか、黒地に白の字幕にするかは、振り仮名アプリでテロップを作成するときに、決めてください。なお、背景の白地や、黒字を透明にするには、リミックスの、比較クラまたは、比較あたりで可能です。こちらもお試しください。なお、ルビを振るアプリは、他にもあります。振り仮名で、Apple Store で検索してみてください。試しにこの動画に、ルビを振ったテロップ字幕をつけてみました。わらわらわら、YouTube の字幕はいつも通りです。以上です。